ンデーション持ってくの忘れた。あ、もう忘れ物しまくってるわ。え、どうしようどうしようどうしよう、待って、え、私何しに来たん、ここに。夜はやりますか。あ、やる。ちょっと何時に帰ってくるか分かんないから、ちょっとでも12時までには絶対やる。え、ちょっとさ、まつエクしてきてん。まつげはあって、あ、すごいな、みんなちゃんと覚えててくれてるんや。どう？自然な感じにやってもらいました。夜来ます、またね、だって。またね。どうよ、エクス、そう、まつげエクステなので、まつげ、知らないまつげがついてます。どう、なんだろう、どう見たら分かんのかな、これで分かる。まつげを、そうだね、地まつげは今まで通りで、そこになんかついてますね。自分でこう見てるだけじゃ分かんないな。みんなに分かるようにするには、ちゃんとカメラを向いてあげると分かるかな。そう、めっちゃいい感じにナチュラルになってますね。これでしばらく、まあ、ビューラーを使わなくていいと。わあ、幸せ。ビューラーしてないのにまつげ上がってるし、ほら、まつげパーマだと、地まつげを上げてるので、まあ、どっちみち長さを出したりするにはマスカラが必要なのね。でも今回これは、長いまつげ、しかもクルンとしたまつげがもうここに、そう、ついてるので、何でついてんだろうね、なんかの接着剤なんじゃないですか。こんな自然にできるんだね、まつエクって。そうだから、マスカラもビューラーもする必要がないんです。だからもうほんと目をこすらないようにしなければ。うっすら目が赤いのはなぜ？え、どこに？どこが赤い？私の鏡見る感じ、一個も赤いとこないけど。引っ張っても取れないの？え、怖いから引っ張らない。そ、まつげがね、どうくっついてるのか分かんないけど、どうくっついてるのかな、分かんないけど、めっちゃ自然についてるわ。すごいわ、あのお姉さん。おはようございます、どうも、はじめましてだって。え、めっちゃ可愛いアバターじゃん、何それ。え、やば、え、パパの気まぐれる。こんにちは。お、フォローしてくれてありがとうございます。くっつけるのを見てなかったの。そう、私はずっと目つぶって寝てるだけなんで、寝てる間に終わってるんですよね、あれで。何も痛みとかもないし、不思議、やばやば。フォローしてくれてありがとう、こんにちは。
何桃まんじゅうの何を蒸しルーム何ルームなんだろう桃まんじゅう。へえー、こんな可愛いアバター描く人がいるんだね。いいね。あ、でクマさんに名前があるんだ。へえー、ドルトンちゃんだって。へえー、なるほど、可愛いじゃん。あ、ちなみにね、今フォローしてくれたお二人、あの私新しいアバター、あ、ただの新しいアバターっていうかアバターが5つあって、今つけてる人1人ぐらいしかいないか。お見事、すごいね。あ、2人しかいないわ。今11のとこにいる山ちゃんとか、まあ私は今、私もそうだね、自分が描いたアバターなんですけど、そう、私も5個アバターあるので、もよかったらもらってってください。あ、せいろ、せいろね、はあ、はあ、なるほど、桃まんじゅうのせいろというルーム、すごい名前。結構お高かったエクステ、これはね4000円ちょいですね。本当に場所によって全然値段が違う。うん、私が前大阪にいた時はあのまつげパーマをしたことがあったんですけど、そこは2000円でやってくれるところがあって、そう、でもやっぱねこっちは高いねって思った。山ちゃんハートありがとう、ありがとう、ありがとう、キュン。あー、 DD なんだけどアバターは一時だったりします。わかりました。まあ気向いたら使ってみて。どれくらい持つの。そうね、多分3週間ぐらい言ってた。大切にすれば4週間って、大切にする。でもとりあえず明日稽古で、その次撮影で、で来週本番やろ。完璧じゃない。髪も暗くしたし、マジでマジで今の私無敵だよ本当に。そう、取れちゃったりするんだと思う。うん、でも自分では取れないらしい、こうは取れないらしいよ。マジでやばいやばい、私今無敵、本当に完璧なのよ私今本当に最強で今私何がって感じやんな、ごめんな。でもな、なんか自分のやりたいことを今全力でやってるからさ、なんか本当に幸せって感じ。何も言われることないけど、なんかブーブー言われても全然ああそうですかって、へえ、耳パタンって。うん、あ、そうですか、そうですかって愚痴が一個も出てこないね。うん、や、痩せたし、まつげくやし、のんべいやし、のんべいはやめろでもな、今日なこれやった帰りにワイン買ったしんど、あ、痩せたしはでかいかも、確かに確かに。え、そう、本当に無敵状態私は、多少のことではもう何も
気にすることがないね。マジでマジで。あなたが本当にやりたいことはあなたを輝かせるですね。そういうことだ。そういうことよ。無敵街道まっしぐらいの生活満足度の高い無敵やね。そうそれだ。そう生活満足度が高いそうそうそう。お、切腹さんキラキラありがとう、ありがとうございます。自分も今スパークリングワイン買った。いいね。スパークリングワインちょっと見当たんなかったわ。ちゃんと探してないわ。ちょっと欲しかったんだけど、ちょっとね、袋持ってってなくて。いや、まあ買えよって話なんだけど、いや買うの悔しいから、ちょっとね、それはまた今度にしようと思いました。お酒をやむ休む日って毎日飲んでるわけじゃないんだから。山ちゃん短冊ありがとう。こんにちは。休憩終わったから戻ります。したたたたた。戻んなくていいんじゃない。でも来てくれてありがとうね。まあ、まつげ上げなくていいってすっごい幸せだなこれ。みんなにはさ、まあ、伝わんないかもしれないんだけど、マスクしてると空気ってまあまあこう自分の呼吸こっちに行くじゃないですか。例えばほら、メガネしてたらこっち曇るでしょ、メガネのレンズ。それと一緒で、まつげさ、どんだけ頑張ってあげてもやっぱ湿気でスーって下がってきちゃうのよ。だからね、だから今回まつエクをしてみました。で全然ついてる感がないんだよね。だから自然とこういうのやっちゃいそうだから本当に気をつける。本当にマジ目触らない。うん、エクステの素材なんだろうね。化学繊維ですか、わかんない。ガサゴソガサゴソ。あとメイク落としもオイルは使ったらあかんらしい。はーいって。でそのやってくれたあのお姉さんのまつげもめっちゃ綺麗やった。でもあの人多分まつげパーマだったのかな。めっちゃ綺麗だったの。あら、初訪問の人いらっしゃい。ようこそようこそ。で私この毛今ね40本ついてんの。毛80本。すごくない？つけてるの自分でわかるの？あ、全然わかんない。終わった後も違和感全然ないし、匂いとかもそんなっていうか全然ないし。え、そう、うっかりメイク落としそうなんだよね。私いつもマスカラ、お湯落ちのものを使ってて、お湯落ちって何って思うでしょ。専用の、メイク落としを使わないと落ちないマスカラと、私がいつも使ってるのはシャワーとかお湯でこうすればまつげがってかマスカラが落ちるっていうタイプのマスカラをずっと使ってて、だからねこうするの癖なのよ。お風呂入ってからマジで気をつけよう。マジで気をつける本当に本当に。そう、マスカラ使わない。
しばらくは。メイクのり割る。やば。やば。今日ね、昼はね、うどん食べた。みんなは昼食べたか？黒いね、髪がいいですね。俺お茶漬けいいね。味付けちゃんとできてた？あ、うどんの？あのスーパーで買ったうどんなんで完璧です。あのうどん弁当みたいなあるじゃないですか。めっちゃ美味しかった。なんかぶっかけうどんだったんだけど、なんか安いのにすっごい贅沢で、しそ、梅、あと何？ネギ、梅干しまあまあ大きいのと、あとちくわぶ？ちくわぶじゃない、磯辺揚げ？磯辺揚げが2つこんなのが入ってたんだけど、中にチーズも入ってたの。そうで、うどんもタレも美味しかったし、よかったです。めちゃくちゃハンバーグ弁当食べた。いいですね。お昼前から寝てたから、今からおはよう。あ、天かすも入ってた。そうだね、天かす大事ね。出た、きなこかけご飯出ました。すっげー長え。1センチちょいのものがね、ここにまつげについてるんです。私今、わー面白い。私の役さ、ふうこちゃんなんだけどさ、ふうこちゃんさ、あんまさ、まつげバッサバサやったらさ、何こいつってなるやん。だからナチュラルにしました。ほんまこことここのあるだけで顔の大きさが笑っちゃう。美味しそうね。そう、美味しかった。うん、山ちゃん、てるてる坊主ありがとう。え、すごい、てるてる坊主新しいやつ初めて見た。ありがとう。今さ、私がさ着てるアバターさ、レインコートの真ん中にてるてる坊主書いてるねんけど、それと一緒やん。え、すごっ。40本、40本そう、80本で4000円。そうそう、あ、新しいやつなんだ。梅雨明けとか言われてんのにな。でも明日雨降らないでほしいな、稽古に行くから。傘持っていくのめんどくさい。いやー、いいんだけどさ、別に傘持ってくのが本当に嫌。へえ。
あと10分ほどで終わりますけど、これからお出かけです。私はこれからどこへ行くの？秘密、帰ってきたら言うわ。だって今ここ行くねんって言ったらみんな来るやろ。だから言わん。こんにちは。あら、ふうこちゃん、いらっしゃい。あのね、あの人がこれをくれたの。へえ、よかったわね。しれっとセリフを言う。でも何のネタバレにもならへんから言った。こんにちは。ただいま。おう、ふうこ、こんにちは。いただくものをいただいたし、おいとまするわ。先生、この間の続き教えて。はい。え、何？ビューラーしそう。ビューラーはしないよ。ふうこちゃん、おいで。いい？髪は女の命よ。気軽に触れさせちゃダメ。そうなの？そうよ。はい、綺麗できた。綺麗？とっても。こういう時はなんて言うの？ありがとう。あ、もう遅くなっちゃったね。先生が心配するわよ。本当だ。またね。ただいま。ちょっと何言ってんのって感じやな。初訪問の人とかマジでごめんなさい。待って、やばいやつやん私。ごめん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 。あ、私来週から舞台の本番なんですけど、すいません、ネタバレしない程度でそのセリフ今ここで言いまくってました。初訪問の人びっくりしたよね。なーにこいつ。なあ、この時はなんて言うの？ありがとうとか、ただいまとか、先生とか言ってんだろうって思ったよね。ごめんごめんごめん。こんにちは。お、HKT を応援していると。どうもいらっしゃいませ。え、そうなん？え、なになに？あ、セリフだと思ってなかった？君、どこか行くところはありますか？もし行くところがないのであれば。え、気にならんかった？ほんまに？ですって。先生、これからどこへ行くの？おー、まだ風子に教えてなかったのか。ついてからのお楽しみです。みんなも見てからのお楽しみだね。一気に
コメント減ったわ、泣く、ごめんごめん、何話したら興味あるみんなって言ってもあと5分なんだけど白はやぶささん、お、48、46も好きなの、お、えみちが好きなのか、どうも同期です、同期です、いらっしゃい、来てくれてありがとう。セリフの練習かなと思った、全然自分のセリフじゃないことばっか言ってた人のセリフばっか言ってたわ、すいません、自分のセリフじゃないです自分のセリフも言ってたわ、よく覚えてるよね私も。2月にさやる予定だった朗読劇のさセリフもさ、あん時覚えたのにもう忘れちゃった、やってなさすぎて、思い出さねば、台本を読まねば、ふぅ、えみちと同期のりなっち、こんにちは、そうです、どうぞよろしくお願いします。おう、ちらほらいるじゃん、私のファンの人、こんにちは、私のアバターの人、こんにちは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 、初見です、ほんとだ、ルーイさん、いらっしゃいませ。結局蚊取り線香が一番なんよ、だって今年蚊に出会いたくないな、すごいアバターだね、お、フォローしてくれた人おる、ありがとう、よかったらコメントしてください。とりあえず今日も夜またやるんで、見に来れる人は来てください。さい、待って、私まだアイシャドウとアイラインしか塗ってないのに、なんかもう化粧したみたいな顔してる、いや十分化粧してるか、それでも確か目のキラキラがこの辺に、行きます、だってありがとう、待ってる、パッチリ可愛い、うん、なんかさまつげ上がるとテンション上がるわ、なんか本当にどうせ後でまつげ落ちちゃうんだろうなって思いながらいつもビューラーしてたからさ、フォローありがとう。髪の毛もどうしよっかな。そう、メイク落としはそうだね、クリームか、あとはシートのやつを使って丁寧に落とそうと思います。よいしょ、ふう、間もなく終わります、ランキングを読んでいこうじゃないか、いきます、13位、あきちゃんまん、12位、アポカリプスさん、11位、あ、前言ってくれてるの、なんだっけ、プレイストーさん、ちゃうかったらごめん、あ、前言ってくれてるのは覚えれないわ、ごめん、10位トクさん、9位岩の夫さん、8位ブーズィー、
チェンジさん、7位おうちゃん、6位かーくん、5位エイジくん、4位マッキーさん。おい、おい、なんか B、 B の量増えてない？ビビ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 ビオロゲンさんの B が増えてるよ、 B の字が。2位山ちゃん、1位が切腹さんでした。どうもありがとうございます。ありがとう、仕事中の人はお疲れ様です、頑張ってください。では私は行ってきます。 Here we go!